現在もロシアによる軍事侵攻が続くウクライナの子どもたちと高知市の小学生が昨日オンラインで交流しました。大津小学校ではロシアによる軍事侵攻を受けているウクライナの子どもたちを励まそうと去年7月児童が書いた絵手紙を現地に送りました。この縁もあって実現したオンライン交流会には大津小学校の6年生およそ80人とウクライナの首都キーウの小学生30人が参加。交流会では歌やメッセージを送り合ったほか、それぞれの夢について発表。大津小学校の児童は世界の平和などを、そしてウクライナの子どもたちは毎晩安心して眠ることなどを発表していました。また大津小学校の児童がよさこい鳴子踊りを披露するとウクライナの子どもたちは手を振ったり叩いたりして盛り上がっていました。キーウでは現在も1日に4回ほど空襲警報が鳴るような状況です。幸い昨日の交流会は中断することなく行われました。安心して眠らない状況にある子どもたちとの交流を通して大津小学校の児童は改めて平和の大切さを感じていました。やっぱり平和が大切だなと思いました。自分たちが踊ったなんか届いていてよかったです。嬉しかったです。やっぱ私たちにとってはそういうのが当たり前なので、その当たり前じゃないっていうこと自体がちょっと自分たちにとっては信じられないから、みんなでもうちょっと世界の皆さんが平和に眠れるようになったりとか安心してご飯を食べれるようになったりみたいな当たり前ができてほしいなと思います。今後はウクライナ側から絵手紙の返事などが届く予定で、大津小学校はこのような交流会をこれから何度でも開いていきたいと話しています。